関氏は日本の氏族の一つ。いくつかの血流があり、伊勢国の豪族で、桓武平氏の平清関氏及び、藤原秀郷を祖とする、日立国の藤清関氏、美濃国を根拠地とする、美濃関氏などがある。伊勢国鈴鹿郡を本拠とした豪族。出自には、諸説あり、日立平氏大城氏の一族平賢忠の五世の孫、関真賢をもって、祖とする説がある。実際は、吾妻鏡による伊勢平氏忠志公の末裔とされる、鎌倉時代の御家人である、関実忠が、伊勢国鈴鹿郡関屋を賜り、関氏を称したのが初代と伝わり、実中以降の数代の事績は明らかでない。北条氏滅亡後、元弘3年に、実中6世の孫盛政が関東から関屋に移り住み、関一党の基礎を築いた。盛政には5人の子があり、長男、森住を神戸に、次男、正門を国府城に、三男、森茂に本家を継がせ、亀山城に、四男、清州を、兜城に、伊津を、正美を、峰城に、それぞれ配して、勢力を伸ばした。延元2年、道の国あった、北畠顕家が、宣長親王を奉じて成城したとき、これに従い、伊勢では、北朝方の有力豪族長野氏や雲津川に構えた。高師隊の軍と戦ったという。室町時代は、室町幕府の支配に帰服するが、伊勢国氏、北畠光政が、皇位継承における問題で、大覚寺統、持明院統領等が、交互に皇位を継承する取り決めを、北朝、幕府が保護にしているとの不満から挙兵すると、関氏も、北畠家の求めにより、幕府軍と戦って降伏した。戦国時代の動乱期には、中、北勢地方にまで勢力を伸ばしていた。しかし、織田信長が次期将軍として足利義昭を奉じて成城してくると、関一党は次々と信長に不利、離散した。関守信の子である和正は、豊臣家重信、蒲生氏郷の帰化となり、豊臣秀吉の九州征伐や小田原征伐に出陣するなど、家名存続のため豊臣家の命を受けて転戦した。やがて氏郷が会津天保になると、和正もそれに従って、道の国を赴き、白河五万石を与えられた。関ヶ原の戦いでは、はじめ西軍、後東軍に属し、戦後丘陵亀山城を与えられた。その後蜂起黒坂五万石に移封されたが、家中内紛のため元和4年改易された。楊氏、施が、近江国蒲生郡において五千石を与えられて、寄合に列した。施の後は、この長森が継ぎ、子孫は代々中山陣屋によって、家名を伝えた。1770年には、森友が、金剛定寺に、火災からの復興支援を行っている。その後関氏は大名に復帰することなく、明治維新を迎えた。平清関氏鎮守府将軍、藤原秀郷の血を引く名門結城氏の一族にあたる。結城家二代当主である、結城朝広の四男、友康が関氏を称した。その居城である関城は、南北朝時代の初期に、北畠親房が拠点とするなど、日立国における南朝方の中心となった城である。興国4年、関城主であった関宗助、宗政親子は、甲子冬の大軍に攻められて討ち死にし、親房は吉野に戻っている。摂津源氏流、あるいは、藤原北家秀郷流藤原氏河内源氏流摂津、源氏山形氏族。家祖は、山形氏頼遠の三男子政。その八世孫の長重は、織田信長に仕え、近江桜馬場の陣や、対浅井戦で武功を飾ったという。これにより、尾張一宮城主となり晴れて城持ちへと昇進した。藤原北家佐野氏族。その光栄之助や室名が、美濃国麦郡に一時的に居住していた時に生まれた、子である、十郎太郎長綱を家祖と位置づける。長綱の子である小十郎は、時来縁に仕えたといい、以後時家臣として、美濃に土着。その後継である綱長の代に、時頼則が没落したために、斎藤道蔵に仕え、その子である長重の代に、斎藤氏から織田信長に仕えた。源氏とする説は、孫妃文脈。藤原氏とする説は、美濃国書家系図に詳しいがどちらが真実を伝えたものかは定かではない。しかしながらどちらも美濃国麦郡関村を根拠地とする点では共通している。また、この美濃関氏は一宮の増田神社の神官も輩出しており、一宮の地とは縁深い。長重の子である成政は、織田信忠付きの家臣として活躍し、元亀3年に同じ織田家臣の金山城主、森義成の娘と結婚し森家と血縁関係を持った。義弟である森長吉の与力として働き、長島一向一揆、三木合戦、甲州征伐などに参加。また、この成政の代に、一宮から美濃港の城主に両替になったとも言われる。小牧、長久手の戦いの際にも長吉に味方したが、二日根の戦いの際に、長吉ともども討ち死にしている。長吉亡き後は、弟の忠政がその後を継ぎ、関屋は森家の家臣筋となった。忠政の後は姉関成自室の産んだ長継を養子として据え、長継は二代津山藩主となった。一方、関屋は長継実弟の長政が継いだが、弟長政に後継がいなかったため、兄、長継の子、森長春を養子し名跡を継がせている。後に、長次は、津山藩から分置された 18,700 石を使い、宮川藩を立藩下森氏の師範として、その分家の待遇を受け、津山藩改易後は、備中国に領を移し、新見藩を新たに立藩し、関氏は9代174年にわたり、新見に在封し、明治維新を迎えた。明治に家族に列子子爵を賜った。山形氏より。国政。国県。氏より。関氏政。成重。成政長直。正継。森長継長政。長利長次長次。長公長公。正富。長誠正信。長誠。長期森長吉。長吉正官長道。久勝長道。久勝。藤原秀里。千常。文治。金光。来光。淵明健光。足利茂之。家綱。友好。佐野元綱。国旗。実綱。正綱、広綱、定綱、元綱、志綱、関長綱、小十郎、長森、長戸守、綱利、春長道理長、東理長、長利長勝、綱村、綱長、長利成重、勝利成政長直。ありがとうございます。